テテン。出た風船。出た風船。不気味なのかな。なんか勝手に動く。ここら辺に持って。さあ頑張れてと。風船を克服するんだ。風船ちょっとやって。頑張れ。ちょっと頑張れ。ちょっと隙間ができたぞってと。そこじゃないそこじゃない。おおおおおおおチュールしてるときはもう風船だけ。考えてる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 。届くか。お、すごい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 。頭いいね。
トンいいね。ちょっと慣れてきた。さあ、テトちゃんどうするか。それか。ちょっと難易度が高い。ちょっと難易度が高くなったね。そこはちょっと遠い。テト。いや、こっちだね。こっちに隙間が空いてる。こっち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 からこっちからこっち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 うん足上げて。うんちゃんこっちから行けるよ。なんで戻ったのテト。こっちから行きたいんだ、どうしても。ちょっと手伸ばしてみて。風船にここから通りたいの。狭いんだ。狭いね。お、来るか。あ、来た来た。やったー。やった。出てこない。風船について。あ、風船ダメだよ。ごめん。ブシブシ。なんかね、これゼリーとさ、お肉がさ入ってるから、お肉が。あんまり好きじゃないよね。あんま好きじゃないんだね。障害物の中で一番苦戦してたんじゃない？ね。ね。
トイレットペーパーの芯とペットボトル上だったのね。なんだろう。風船があんまり好きじゃないみたいだったね。ちょっとよくわかんない。うん、よくわかんない。私は触らせてくれない。私は触らせてくれない。逃げられた。逃げた。見てよ、お父さん。手ちかわいい。真ん中に。真ん中にいるじゃん。ね、気に入ったのかな。好きなんじゃん。好きなんじゃん。ちょっとなんかこれ可愛いかもみたいな。真ん中にいる。ね、びっくりした。そこいいんだ。落ち着くんだ。いいよ、テチのだよ、それ。